わ鍛えなきゃ、あれぐらい鍛えなきゃ。特製チキンレースいいな。私たちのミラクルに見つかったタスクフォースの設立、 JBA のガバナンスの確立、日本男子代表チームの強化、新リーグ設立、立場のチームを求め多くの人々が力を合わせて、私たちはその壁を越えた。2015年8月国際試合の練習会開催。次に私たちは何をするべきか。未来を作る。人生は壁への挑戦の連続だ。未来を作る。そのワンプレーが日本のバスケを変えていく。未来を作る。バスケを始めたあの頃のように、今こそ自分たちの手でブレイクザボーダーを超えて未来へ。2016年秋、ついに日本のバスケットボール界が一つになりました。シーホースミカはホーム開幕戦のゲームテーマは B1。 選手とファンが一つになり、 B リーグ初代チャンピオンを目指します。そして今一つになり、日本のバスケットボールを盛り上げていくことをここに宣言します。どうぞ入場時にお配りしたマッチデープログラムもご用意ください。そして今からですね、この会場の皆さん全員で B1 コールを行っていきたいと思います。僕がせーのと言いましたら、ぜひ皆さん一緒に B1 と大きな声で叫んでいただきたいと思います。皆さん準備よろしいでしょうか。それでは行きましょう。せーの、 B1。
地元の東海地区出身パフォーマンスグループリアルの皆さんでした。すげえ迫力。どうもありがとうございました。